地、調査に向かってください。また会ったね、パウル。フランツさん、ここで何があったの？何があったって？見ての通りさ、足元のタワーを何者かが動かした。例年だと冬になってシェルターのエナジー供給が不足した段階でハガードが下のオムニアムタワーにエナジーを送り込む。それが今日。パウル、まあそう慌てるなって。多分エナジー供給の指令ミスか、スイッチの誤作動かなんかだろう。それだけってか？ええ、ただの推測だけどね。上のじいさんたちに直接聞いてみないと、はっきりしたことはわからない。けっ、またハガードかよ。あいつら、世界を救うなんて大ぼら吹きやがって。信じられるわけねえだろ。だから言ってるだろ、パウル。そんなんじゃ友達もできないよ。なあ、お前さん、フランツと一緒に行ってくれるか？え、私？ぶっちゃけ、俺はこいつが信じられねえんだよ。まったく。なら、二人でハガードに事情を聞きに行くとするか。まあ、社会見学ってとこかな。俺は、セリーンにいろいろ用事を頼まれてるから、シェルターでお前さんの帰りを待ってる。くれぐれも気をつけてんな。まったく心配性だね。この子の面倒は俺がちゃんと見るから。俺がハガード上層部行きの転送ゲートを開ける。でも1階に通れるのは1人だけなんだ。君が先に行くといい。俺は後から追いかけるよ。心配しなくていい。君の情報はハガードの管理者に伝えてある。向こうで迎えの者が待ってるはずだ。許可のない訪問者を発見。直ちに立ち止まりなさい。さもなくば強制措置を発動します。アストラ島からフランツさんと一緒に来ました。うん。アストラシェルターコードナンバー HT501。 に入り、他の AI サーバントと情報交換します。ようこそ。俺の名はカラマ、第9地区のエクセキューター指揮官だ。フランツさんから事情は聞いた。ただ残念ながら、アストラ島のオムニアムタワーの異常については我々もあまり情報は持ち合わせていない。でもシェルターのみんなが心配してるんです。機械の故障が原因なんですか？アイダの子がオムニアムタワーのエナジー伝送モードを改ざんした。5つのタワーそれぞれに蓄積されたエナジーが俺たちの足元にあるセントラルタワーに逆流してきたんだ。セントラルタワーのエナジー貯蔵量には限りがある。限界値を超えればここにある設備は過負荷により損傷する危険性がある。こうなった以上は
余分なオムニアムを地表に放出するしかない。だがそれは放射能汚染を伴う。何度も使える手ではない。フランツさんから届いた報告書に、戦闘中にお前が一瞬時空の歪みを引き起こしたと書いてあった。それは本当なのか？はい。周囲の時間の流れが異常に遅く感じる時があります。それは、俺たちが幻想タイムと呼ぶ現象だ。人為的要因で局地的に時間軸に異常が生じる。エクセキューターの隊員にしか使えない特殊能力だ。エクセキューターはハガードが各種オムニアム災害に対応するために組織した精鋭部隊だ。隊員は時間軸をある程度操作できるよう遺伝子を操作されている。エクセキューターのデータベースにお前に関する情報があった。最後の記録は半年前。お前とお前の正体がある作戦の最中に失踪したと書かれていた。私がエクセキューターですか？お前がエクセキューター部隊の隊員だったことは確かだ。だがこの半年の間、お前の身に何が起きたかははっきりしない。しかしお前も知っての通り、俺たちの前には問題が山積している。アイダの子が虎視眈々とチャンスを伺っているし、オムニアムタワーの異常も待ったなしの状況だ。ハガードの第9地区は今人手が足りない。そこでお前にアイダの子の陰謀を阻止してもらいたいのだ。お前の件は第9地区のオフィサーであるエルリック様に報告済みだ。今すぐ会いに行ってくれ。ハガードへようこそ。私が第9地区のオフィサーエルリックだ。はじめまして。カラマ隊長から事情は聞いている。君のように優秀なエクセキューターを迎えられて非常に嬉しく思う。アストラシェルターに救出された時にはすでに記憶を失っていたと。それは事実かね？はい、何も覚えてなくて。報告書には君は高度な戦闘スキルの持ち主だとあった。エクセキューターとして身につけたスキルは記憶とともに失われなかったようだね。それはつまり君がまだエクセキューターとしての職務を果たせるということだ。期待しているよ。部隊に戻る前に精密検査を受けてもらいたい。君の身体データを記録してサプレッサーをアップグレードせねばならない。わかりました。もう準備はできています。準備はできたか？うまく活用してほしい。お、仲良くやってるようだね。
ランツさん、だ、大丈夫？あれ？大丈夫大丈夫。どうだい？おじさんたちにいじめられなかったかい？フランツさん。ね、事情は全部話したのか？いや、まだだ。おやおや、いつもの悪い癖だ。隠し事ばっかりするくせに、他人には命がけで働けって言うんだから。この子の身に何が起きたのかは、まだはっきりしない。先ほどの検査で、サプレッサーのチップから未知のウイルスが発見された。ウイルスはエクセキューターのデータベースに攻撃を仕掛けようとしたが、我々は直ちにそれを察知し、位置を特定した。だがウイルスは発見されるとすぐに自動消滅したため、感染経路をたどることはできなかった。え？そんなことが。で、君が記憶喪失っていうのは本当？精密検査の結果、記憶が人為的に抹消されたことが分かった。それ以外は特に異常はない。エルリック、それは半年前のあの件と関係があるのか？それ何の話ですか？すまない。君の素性については引き続き部下に調査させる。どうか我々を信じてほしい。そんな心機臭い顔しないで。え？もう一つ大事な話があるんだよ。イーサン・ヘクターという人物に心当たりは？イーサン？全焼の修理工だ。6年前からここで働いている。彼に何か問題でも？アイダの子と接触しているようだ。おそらくスパイだろう。何？イーサンか？その情報は確かか？まったく信用ないんだから。なんなら本人に直接聞いてみればいい。イーサン、訪問記録ではつい先ほど全焼のホールを出たことになっている。セキュリティシステムを使えば彼の最後の足取りを再現できる。何をしていたか確認してみよう。アバター視界を起動。 E さんの行動を再構築する。